昨日や、昨日やったし、やめとけよ。今日の予定は家で食べるんやったらなんか解凍しとかなあかんの。どこ行く？私ニトリ行きたいね。ニトリ。はい、ということで今やっと出てきてオーチャードロードなんだけど、駅で言ったらサマセットに来たんだけど、もう6時どこ行くの？ニトリ行くんじゃない？もう6時じゃない？中水ニトリ行ってから行く。本当に来たよ。普通になんか 50% ぐらいだけど。その後どこに行くの？え？その後どこに行くの？それはニトリで決める。ニトリって決める。ニトリ。私は何を買いに来たでしょうか？そう、私は今日これを買いに来たの。これこれ。ねえ、いないいないいない。カゴ係の人がいない。どうですか？なんかニトリ良くない？なんかやっぱ便利グッズが多くない？ウォークインで行けるとか。わかんない、多分。まあ行ってみて決める。ライトアップされてる。今年のオーチャードのクリスマスイルミネーションです。今日撮影してるんですけど、いいですか？大丈夫ですよ。大丈夫です。贅沢のハイボール、うん、なんか特別な贅沢のハイボールってやっぱり美味しい。贅沢なのかな。美味しそう。これがなんだっけ。大根のポルチーニ、パクチーサラダ、美味しそう。これが牡蠣のおでん。美味しそう。めっちゃいい香り。はい、なんかすごいさ、牡蠣の出汁がすごい。牡蠣の出汁がめっちゃ美味しい。うん、最近全然人のご飯食べてへんから余計美味しく感じる。すごいのにだ。めっちゃ美味しそう。すいません、角瓶をボトルでお願いします。角瓶。はい。これ蜂蜜だね。まずはそのまま食べてみる。うん。めっちゃフルーティー。熱い、美味しい。ここのお店はもともとモハメッドサルダにあるモホモカっていうお店の。もう一点ポイント。すごいおしゃれな居酒屋です。何食べても美味しい。マグロとなんか卵黄の手巻きみたいな。もこもかにもある名物のパーツ、めっちゃ美味しい。どう知ってた？知ってた？
い、食べなくなってる。